こんにちは、ガトモです。都市開発ゲームのシティーズスカイラインで電車の発車時刻を制御するモッド、トレインスケジューラーのアルファ版を公開したため使い方を解説していきます。このモッドは開発中であるせいで様々な機能が不足しています。使ってみた感想はツールの改善につながりますので、ワークショップや Twitter、YouTube でコメントをいただけると助かります。まずはこのモッドを使ってできることから。このモッドを使うと地上電車の発車時刻を制御できるようになります。これによりバニラではできなかった列車同士の回避、連絡といったよりリアルで細かな運行を演出することができます。また同時入線や同時発車など迫力のあるシーンを撮影することも容易になります。他にも発送次第では応用できそうですね。現在は地上電車のみの対応でメトロやトラムなどは制御できません。このあたりは将来的に対応したいとは考えています。それでは使い方を見ていきましょう。まずは他のモッド同様にワークショップからサブスクライブします。ゲームのコンテンツマネージャーからトレインスケジューラーを有効にします。この際にインプルーブドパブリックトランスポートを導入している人はオフにしてください。 IPT とは競合するためトレインスケジューラーの発車制御が効かなくなってしまいます。準備ができたらマップを開きましょう。マップを開いた直後はポーズ状態にしてください。トレインスケジューラーを使っている状態で時刻表データを用意していないとエラーになります。ポーズになっていることを確認したらオプションからクリエイトテンプレートを実行します。これにより開いたマップに存在する路線情報が設定ファイルに反映されます。ファイルはSteamゲームが保存されている階層に出力されます。タイムテーブルテンプレートというファイルがそれですね。初めて使う場合はこのファイル名をタイムテーブルに変更してください。リネームが終わったらゲーム画面のオプションからリロードします。時間を進めてエラーなく列車が発車するかを確認します。導入部分はこれで終わりです。ここからはこのモッドの鍵を握る設定について見ていきましょう。先ほど保存したタイムテーブルの設定ファイルを開き中身を確認してみましょう。ごちゃごちゃと書いてありますが、ざっくりとした構成はこんな感じです。路線ごとの設定があって、その中に駅ごとの設定があります。駅の設定データは1から2、2から1のように発車駅と次の駅が分かるようになっています。これにより中間駅がある場合でも進行方向に応じた設定ができます。中身を詳しく見ていきましょう。まずはライン。これは鉄道路線の情報が表示されます。ゲーム画面の路線一覧のようなものですね。路線の番号と路線名が出力されるので設定する路線を特定しましょう。制御したい路線を決めたらイネーブルドの値をトゥルーに変更します。フォルスにしておくとトレインスケジューラーはその路線に対して何も制御しません。初期値はフォルスなのでプレイヤーが明確に変更しなければモッドとしては何もしません。次にユーズデフォルトタイムテーブル属性です。これをトゥルーにすると毎時0、10、20、30、40、50分に電車が出発するようになります。こちらは路線の設定なのでトゥルーにすると路線全体で10分間隔の運行になります。発車時刻をすべて設定するのが面倒だという人はトゥルーにしてみてください。次に駅ごとの設定も見ていきましょう。ストップでは路線情報から確認できる停車場での挙動を定義できます。駅の情報は ID とネームに出力されていて、次の駅の情報には NEXT が含まれます。 NEXT の情報をもとに同じ駅でも上り下りを判別してくださいね。イネーブルドはラインで定義したものと同じです。ラインのイネーブルド、ストップのイネーブルドの両方がトゥルーになって初めて駅ごとの設定が有効になります。ユーズデフォルトタイムテーブルもラインの設定と同じなので省略しますね。モードは2種類あり、1つは発車時刻をすべて手動で設定するインディビジュアリー。これを選択した場合は発車時刻を1つ1つデパーチャーに登録します。もう1つは指定した間隔で発車するようになるインターバルタイムです。こちらは始発時刻、終電時刻、インターバルの3つを設定するだけで運行できます。設定方法がたくさん出てきたので軽くまとめます。
まず、バニラと同じようにしたい場合は、イネーブルドをフォルスにします。細かく制御し、複雑なスケジュールを組みたい場合は、イネーブルドをトゥルー。モードをインディビジュアリーにした上で、デパーチャーに発車時刻をすべて設定します。設定量が多くなり大変になりますが、その分こだわったスケジュールを作れます。始発から終電まで等間隔で運行する場合は、インターバルタイムを利用してください。それも面倒だけど、バニラは嫌だという場合は、デフォルトタイムテーブルを試してみてください。おおむね、このような使い分けになると思います。ここからは、実際にスケジュールを組んでみたいと思います。使用する路線はこちら。配線略図に落とし込むと、こんな感じですね。ここに普通と快速の2種を走らせます。普通列車は全ての駅に停車し、B 駅と C 駅で、快速の待ち合わせをします。快速は C 駅を通過し、その他には停車します。特に B 駅では、普通列車に連絡します。まずは、各路線の所要時間を確認します。複数のラインが、一つの線路を共有するので、計測中は邪魔にならないよう、片方を発車しないよう止めておきます。先に、171番を計測したいので、237番の設定をトゥルーにして0時しか発車しないようにします。これで計測中に237番が動かなくなりますね。設定ファイルを保存したらゲーム側でリロードします。モッドツールを入れているとロードしたデータがログとして出力されるので正しく設定されているかどうかを確認できます。それでは駅間の所要時間を確認していきましょう。3分、4分、4分、3分でした。ここに停車時間と誤差を考慮し、余裕を持たせた設定にすると良いですね。同じように普通列車を計測した結果がこちらです。それを考慮してダイアグラムを組んだ結果がこちらです。今回は20分サイクルになりました。B 駅と C 駅で普通列車が快速を待つ計画になっています。発車時刻を決めたら、あとは設定ファイルに書き込みます。今回は駅ごとに、しかも、すべての発車時刻を手動で入力する方法を選択しました。紫色の路線は、快速で20分間隔の発車だったので、インディビジュアリーよりもインターバルを使った方が楽でしたね。オレンジの普通列車は20分サイクルなのですが、綺麗な間隔ではないため、インターバルを使えません。そのため、発車時刻をすべて指定していきます。ちなみに、この設定があまりにも面倒だったので、発車時刻のデータを読み込んで、時間をずらしたり、時間をずらしながらコピペするような補助ツールを作っています。このツールはまだリリースしていませんが、何らかの形で提供できたらと思っています。設定が終わったら忘れずにリロードして動かしてみましょう。 B 駅では普通列車が快速の待ち合わせをします。バニラであれば先着した列車が先に発車しますが、後に到着した快速の方が先に発車していきましたね。オレンジの車両も時間になったら発車しました。定点で見てもちゃんと動いていそうですね。詰まっているところはもう少し間隔を調整した方が良さそうです。
このモッドはアルファ版なので、様々な機能が不完全です。例えば、時刻表の設定は、今のところゲーム内でできません。非常に面倒ですし、間違いを誘発しやすい作りになっています。しかし、どのような UI がいいか、結論を出せずにいます。実際に使った方々の意見を取り入れながら開発を進めたいため、ぜひご意見をお寄せください。特に、時刻表の設定方法のヒントになりそうなコメントは大歓迎です。最後に、ステーショントラックで自作駅を作っている場合のトラブルについて、ステーショントラックを用いて停車場を作ると、設定ファイルに駅名が出力されないという報告が上がっています。ステーショントラックには似たようですが、以下の方法で駅を判別してみてください。設定ファイルに出力されるストップの順番は、路線の概要に表示される順番と同じです。路線名はわかるはずなので、あとはこの方法で、どの駅の設定であるか判別してみてください。将来的にはモッド側で対応するつもりですが、今のところ対応方法は決まっていません。以上、モッドの紹介でした。ご視聴ありがとうございました。